バーンってアプローチしたら、はい、こうあると思うんですよ。押し込みがすごかったんですけどこれは意識した方がいいんですか？こういう感じですね。この押し込み実際ショットを打つ時は多分ここまでにはならないんですけど、遠心力って絶対かかるものなので、フェースは変えろうとしてるんですよ。それが変えりすぎるとスライスにもフックにもなり得るんですよ。はい、でそれを変えらないようにする力がハンドファーストにつながってるんですよ。アプローチなんかは、結構プロゴルファーのアプローチってもうフェースこっちにあると思う。そうですね。そうこっちにも来てないし、そうこっちにも来てない。そうこの辺にあります。そうなんですよ。こうやってパーンってアプローチしたら、はい、こうあると思うんですよ。これをみんな意識してるんです。フェースをコントロールするっていうことはそういうこと。耐える力がハンドファーストにつながる。パワーになると。